2002年6月に浸水されていますから、やがて20年が経ちますけどね。見てください、この春の光沢、ピカピカしていますね。傷みが少ない船です。使用頻度が少ないだけにノンスリップの目じべりも少なく、頑丈な作りをしています。もちろんブワブワした感じは一つもありませんでした。アンカーウィンチはブルーでペイントをしています。ここはロープロッカー、中からバウの方を確認しまして、ぶつけた跡がないか、全くありません。補修の跡もありませんでした。深めのブルワーク、お子様も女性も安心して前後デッキにアクセスできます。ガンネルには当て傷や多少のへこみもありますけどね。ここはフラットなタイプです。汚れに関しては洗っていただければ綺麗になると思います。この木の部分の傷みがありますけどね、まあ、塗装してあげれば綺麗になると思いますよ。電動リールの電源、左右に1箇所ずつあります。そして便利な2ステーション、アウトリガーの長い竿はないようですね。海水デッキシャワー、それぞれのハッチの開閉は問題なしです。法定備品もバッチリ揃っています。イケス、まあ汚れてますけどね。ここも汚れてますね。掃除するのが結構根気がいりそうですね。ここは前スパンカーが取り付けられていたんでしょうね。その跡がこう残ってます。ここにベンチレーターがついてる。これ新品じゃん。ワイドな大きさになってる。キャビンの天井や壁は綺麗ですし、生活臭やカビ臭さもありません。窓の視界も良く、操船しやすいコックピットですね。現在の泡メーター3809時間です。まだまだこれからのエンジンですよね。取説もバッチリ揃っていました。ヤマハの GPS 魚探、結構新しいやつです。これはデフロスター、暖かい風がバーッと出てくるんですよね。そしてこれが一人掛けの椅子ですね。ブリッジの前にトイレがあるから、ここは広くはありません。まあちょっとした物を置くスペースとお考えください。ハッチは二重構造ですね。この下にエンジンルームがあります。エンジンはヤンマー 6LY の UT、 最大280馬力。取材時の使用時間は3809時間でした。これからもまだ使用しますから、使用時間は若干伸びますことをご了承ください。最高スピードは28から29ノット巡航は2200回転で19ノットぐらいで走るそうです。昨年2021年2月にはインペラ、ベルト、オイルなど消耗品のフルメンテナンスをされたそうです。その後は定期的にオイル交換、エレメント交換をされています。マフラーからの排気漏れがありましたので、丸ごと交換されたばかりです。